取りを行っています岡本いずみさんですけれども、お子さんと一緒に、一生懸命に合気道と稽古に励んでいるところでございます。子どもさんたちよりか体がしっかり動いている、力が相手に伝わっているのが理解できるかというふうに思います。だんだんとこういうふうにしてしっかりとして、しっかり歩いて、しっかり呼吸をして、しっかり相手のお腹を崩す、ね、で、ね、はい、そしてなるべく円で動くということで稽古をしております。はい、ありがとうございました。